菊池さん、菊池哲也さんで、同じく2位タイで、実弘康さんです。第4位、久々です、酒井秀勝さんです。オープンの決勝は久々に、ここでですね、酒井さん以外はすでにの世界選手権で16位に入っております。全部見ます、全部見てる。
落ちた。
はい、せI'm
と、え、なんで、入れ、届いてるか、届いてるか、届いてるか、おっしゃー、おっと、光弘選手の2位が確定しました。優勝は梶山選手です。ナイスパーティー。なんかいつも勝ってそうですが、実に6年ぶりの優勝になります。東京スタイリッシュスポーツ、ティートさん、はい、決勝スタート2位からのスタートでしたが、決勝終わってなんとなんと3位に落ちました。どうでしたか。どう、今日は今日なりに頑張りました。ちょっと決勝で気が抜けちゃったってことは、気抜けてないんですよ。すごいちゃんとやって、1個でもいいからとにかく詰めて、ただただ終わりたくなかったんで頑張ったんですけど、ちょっとトップトンさんはかなり開きまして、何にもできなくて、悔しいっす。どこら辺がこの違いがあるとお感じですか。どこら辺にこの技術の違いが、どこら辺、やっぱ全体的なレベルが、僕はなんかその、はい、その精度が良くないですよね。でもこれが OB の多いとこなんで、ことごとく OB を出してたなっていう、勝負どころ勝負どころもつかめてなかったり、完敗ですね。じゃあそこが今後の課題ということで。そうですね、でもなんか日戦以来の個人戦だったんですけど、気持ちよかったですね。やっぱり試合は楽しいなって。5月にある日本オープンでは頑張ります。ね、お疲れ。
ありがとうございました。マラさん、ありがとうございます。ありがとうございます。さあ第5位です。